一人でニヤニヤ。行ってみますか。よろしくお願いします。お願いいたします。ミハイです。泡盛が大好きなミハイです。これでピンになったのかな。ノーマル。ここでギアをチェンジします。上か下つかみながら。円になってます。ブレーキを踏んでいただいてますかね。なるほど、エンジンついてなかったんです。あ、そうなんです。これをつかみながら D。 はい。あれ、動いてる動いてる。横にある鏡動いてる。ちょっと待って、鏡がない。大丈夫？そうですね、今回こちらのバーチャルエクステリアミラーといいまして、はい、ちょっと私も見るの初めてだったんですが、システル本来ミラーがある位置にカメラを置きまして、それをドアの内側の画面で表示するというものになってますね。なるほど。そして相変わらずやっぱりヨーロッパの車のね、ウィンカー、それからワイパーをつけるところは反対。はい、そうなります。うわ、すごい。地面の音しか聞こえない。わ、そしてシートベルトに引っ張られた。ちょっと待って、高くなりました、もしかして。いい、車高は変わってないんですが、あの、変えられる機能がついております。これはスペースシャトルじゃないですか。エンジンの音は一つもない。私たちの下に今400馬力ぐらい隠れてますね。くー、1回の充電で約380キロぐらい走りますね。けど調べたところ、もっと嬉しいなところは、青森の冬マイナス6度まで気温が下がっても、このバッテリーだと360-350キロまで走ります。その夏と冬比べても 10% しかこの電池のパワーが下がらないですね。すごい。それはテスラにもないですね。さすがヨーロッパの車だ。上野さん、ちなみに僕がルーマニア出身です。ルーマニア知ってます？名前は知ってます。ここにあります。東ヨーロッパです。そして僕が今ヨーロッパの車に乗ってどれだけ嬉しいか想像できますか？もちろん日産の電気自動車に乗った時も美味しかった。そして東京でテスラのモデル X に乗った時も美味しかったけど、青森でヨーロッパの電動自動車に乗るのが本当に嬉しいです。e-tron。 ちなみに1300万ぐらいですか？はい、こちらの車1347万円となっております。ってことはこれはデュアルモーターですね。95kW かな、 95kW ぐらい。400馬力。400馬力ってどういう感じなのかな。大体力としては、あの A6、A7 だったり、あのもう A8 に近いようなものになります。アウディで用意しているあのハイエンドモデルとほぼ同等の力を持っております。静かだ。青森の大自然の中でこういう電動自動車で走るのが夢のような話。自然と一緒に進む、風と一緒に進む。そして今日のニュースで見たんですが、電気自動車を持てる方たちは普通の車より半分ぐらいのお金でメンテナンスできます、1年で。この鏡は便利。多分風の抵抗がなくてどんどん進むでしょう。けどついつい鏡の方見ますね。やっぱり慣れるまでちょっと時間かかるかな。青森にどんどんこういう車が増えてほしい。2300万、今は高いけど5年後の車。大丈夫です、田んぼの中にいます。5年後のこういう車が青森でいっぱい増えることを楽しみにしています。アウディいっぱいあればいいんですね。まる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 いっぱいあればいいですね。今年の8月から日本で販売されてるんですか？そうですね、9月スタート。はい、残り264キロ。いよいよガソリンの心配はしなくても大丈夫。 4WD 青森でどれだけ雪降っても電気自動車でもどこまでも行ける。ちなみに上野さん、僕は3年前からプリウスのプラギンハイブリッド、 PHB ハイブリッド乗ってるんだけど、はい、その前も同じプリウス、まあプリウス乗ってたんだけど、はい、両方とも前だけですね。そして毎週のように雪降っても函館に行きます。一回も、
あ、FF だから函館まで行けないという心配はなかったんです。ってことこの車ではどこまでも行けますね。そうですね、もうプリウスよりもやっぱり安定感はかなり増すと思います。上野さんはいつ電気自動車にしますか。私ですか。まあ私の年収で 手が届くぐらいまで下がってきたらちょっと考えますね。それは5年ぐらいかな。そうですね、ある意味もあの小型の電気自動車は続々投入してくる予定っていうのは聞いてましたので、まあその価格帯ですよね、大きさと。なるほど。はい、今回のこれが一番大きいです、今のところは。はい、ここからだんだん小さくなっていくので。とりあえず SUV で目を引くような感じですね。そうですね、その後ちょっとずつ、はい、形を変えてパワーを変えて、そして多分どんどんバッテリーが成長しますね。どんどんバッテリーが良くなって性能が良くなって。鍵も可愛い。このボタンは何、バンバンってなります。メカニカルキーが出てくるんですよ。約400キロ、仙台まで行けるということかな。普通の家だと200ボルトで充電するとどのぐらい充電できますか。標準でついてくるその充電器につなぐと約1日ぐらいかかってしまうので、当社の方であの12月までご登録いただいたお客様にはその8キロワットですね、プレゼントさせていただいておりますので、はい、そちらですと大体もう8時間ぐらいで満タン充電は可能になってます。ってことは寝てる間に普通に充電できます ね。そしてこのバッテリーは確かに8年の保証がありますね。そうですね、もちろんしっかりついてきますので。戻りました。次は何の車買いたいかちょっと想像つきました。上野さん、はい、青森で何台売る予定ですか。まず1台ですね。1台。はい、1台。誰かさんよろしくお願いします。とりあえず1台、僕は運転できました。今日はありがとうございます。今のところ PHB が一番だね。そして今日は来たことない場所に来ています。ここ青森アリーナのそばにアスレチックスタジアムができました。今日は青森のチームの試合だ。おはようございます。はい、みはい。これ覚えやすいですね。はい、はーい、待ってます。そしてこちらはお野菜クレヨン。お野菜クレヨン覚えてます。野菜できてますよ。そして安全。綺麗だ。どれにする。どれにしたの。紫芋でしょ。食べたい。これキャベツ。おー、かわいい。ごぼう。できた。かしつ。カシス美味しそう。食べてもいい。カシス。え、これにサインしてね、ミハイ。これ、うん、色じゃなくて、色何がいい。何色。アポー、キャベツ。何がいい。青森だからアポーがいい。アポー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 。これでサインすればいいんだね。うん、いきますよ。3、2、1。Here you are. Thank you. Bye. See you.